ご視聴ありがとうございます。リアクヤの花澤です。本日はリクエストにお答えしまして、肌をきれいにするツボ押しやマッサージ方法と、疲れ目を解消するツボ押しとマッサージ方法を紹介いたします。では両方に効くツボからご紹介していきますね。目の親指幅分の2分の1本分外側 のくぼみのところ、同時量というツボですけれども、これは疲れ目にも肌荒れにも効きます。こういうふうに、押しもみますね。目のそばなのであまり強くしすぎないようにしていただいて、こういう感じですね。ご自身でやる場合にはこのように手を組んで押したり、人差し指と中指で回し揉むようにしたりして刺激します。ここは同時量というツボです。疲れ目にも、肌のクマやくすみ、血色を良くするということもできます。次に風池ですね。風池はこの髪の生え際のここが風池というツボになりますね。疲れ目とか、肌荒れとか両方に効きますね。頭痛とかの時にも、あるいは鼻の通りが悪い時などにも効果があります。疲れてる目、疲れ目なんで、そうですね。強く感じる場合には、これでちょっと痛すぎるっていう場合にはこういう感じで、回し揉むとかですね。ちょっと当てる面を広くして刺激するようにしてください。これだったら大丈夫ですかね。はい、はい。反対側にもありますので、はい、反対もこういう感じでしますね。次に、疲れ目にも肌荒れにも効くツボは合谷です。合谷はこの有名なツボですけれども、この人差し指と親指の間の止まるところですね。このくぼみ、合わさる谷と書きますけれども、ここをこう押しますね。こういうふうに押してもいいですし、こういうふうに押してもいいですし、合谷はすごくいろんな万能ツボの一つですので、炎症を鎮めたり、代謝を水分調整したり、いろいろな体の調整に役立ちます。なので、アレルギーですとか、ストレスとか、いろんな状態から来る肌荒れにも疲れ目にも、効果があります。で、もう一つはこの肘の横じわの端にある極地というツボですね。これも疲れ目にも肌荒れにも効果があります。肌の水分を潤いを与えたりですとか、代謝良くして、血行も良くしてというような、でこの時にこうちょっと握ると、握ってこういうふうに振るとよりツボに入って、効果が高くなります。痛いですね、はい、もう反対にもありますので、合谷と極地ですね。合谷はこういうふうに押してもいいですし、ちょっと押さえ込むようにして挟むようにするということですね。あるいはこういうふうに
閉じてる方がしっかり入るので、こういうふうに押せればその方がいいと思います。それからこの手口ですね、疲れ目にも非常に効果があって、ドライアイとか火星近視を改善する効果もあります。はい、で次はですね、肌荒れに効くツボやマッサージをご紹介していきます。で、このように腕をさすってください。この腕には肺系、肺の経絡ですね、それから大腸系、大腸、腸ですね、それから三焦系、熱を作ると言われていて、臓器とは直接関係がないんですけれども、体の熱、代謝に関係するところです。肌をの調子を良くするのに欠かせない、肺系は呼吸に関係しますし、大腸系は、肺と大腸系というのは、ペアになっている関係ですので、この肺や大腸や三焦という器官が、良くなると代謝の向上ですとか、血行が良くなったりとか、健やかな呼吸ということにつながって、肌の調子を良くするということにつながります。なので腕が冷えてる人というのが、ちょっとやっぱり呼吸が弱かったり肌が弱かったりということになりやすいので、しっかりと腕の内側外側両方をしっかりさすって刺激してください。両方を行いますね。これも特にオイルなどを使ってこうスーッとやるとより気持ちよくしっかりと行うことができるので、ご用意がある方はそのように上に向かってさすり上げるように特にしてください。こういうふうに手先の方から脇の方へ向かって、胸の方へ向かって内側も外側もさすり上げてください。はい、次は足になりますね。くるぶしの内側、内くるぶしの上から、膝までの間の3分の1、大体3分の1なのはこのぐらいの場所ですね。ここが竹筋になります。ここが、ここは解毒や排泄促進に関わるツボですので、ここをしっかり押すことで足のむくみですとかだるさの改善にもつながりますね。肌をきれいにします。でまた髭を全体をこうさするというのも効果があります。髭が温める、髭をこうさすって温めることで血行不良からくる肌荒れや乾燥を、改善いたしますので、乾燥とか冷えとかがある方はボディクリーム塗ったりする時とか、ちょっとオイルマッサージしたりとかっていう時にこの内側をしっかりと行うようにしてください。でこちらも同様に約3分の1、ここですね、竹筋の内くるぶしから上の竹筋というツボと髭全体をさするということですね。このように内側をさすって温める。この辺乾燥しやすい場所でもありますので、保湿のケアをするときに意識的にしっかりとこの髭の経絡ですね、ここら辺にツボが集中してますので、少し指を当てて押し上げたりですとか、全体的に手のひらでさするようにするといいですね。はい、おへそから指2本分下、ここにある気海というツボなんですけれども、両方の
両手の四肢でこのようにじんわりと押してください。このツボは水分調整のツボですので、たるみやむくみを予防改善します。このように、苦しかったり痛かったりしない程度に大丈夫ですか？はい、はい、優しく刺激してください。の両脇にあります芸香というツボですね。ここはこのように2本の指を重ねて押します。鼻の通りを良くするツボでもあるんですけれども、気血の気と血の通りを良くして肌の色ツヤを改善する効果もあります。という形で刺激してください。この2本の筋が見えますけれども、この2本の筋の間で指3本分手首から下の場所、ここが内関というツボになります。ここはストレスからくる肌荒れを改善しますね。また便秘の時などにも効果があるとされていますね。便秘を伴う肌荒れ、ストレスのある肌荒れにこちらを押すようにしてください。両方行いますね。ちょっと分かりづらいですけれども、中央の筋がありますので、この筋の真ん中で指3本分手首から下、ここは内関というツボになります。ここをこのように押してください。ストレスからくる肌荒れ、便秘を伴う肌荒れに効果があります。はい、では以上です。ありがとうございました。